皆さん、こんにちは。ジャニーズ事務所所属のグループキスマイフット2の玉森裕太さんと女優の上白石萌音さんが噂になっているそうです。2人の熱愛が噂されるようになったきっかけは何だったのでしょうか。中にはこれは匂わせではないかと指摘されていることもあるそうです。ジャニーズきってのイケメンと目される玉森裕太さんの熱愛情報となったらファンとしては気が気ではないでしょう。今回は玉森裕太さんの恋愛事情その他噂されていることについて真相に迫っていきたいと思います。2021年に共演したドラマ「オーマイボイ恋は別冊で」って距離がかなり縮まったと言われています。里もねならぬ玉もねとドラマ放送中もトレンド入りすることがたびたびあったことから視聴者も2人の仲の良さを認めているようです。ファンなら悲鳴を上げたシーンがたくさんあったことでしょう。キスシーンの後にも2人の熱愛や匂わせに関する情報が X 旧 Twitter を中心に囁かれていました。オーマイボス恋は別冊での撮影現場で仲が良いとスタッフや関係者の間では話題になっていました。ドラマ共演者同士がお似合いや熱愛疑惑が浮上することは珍しいことではありませんが、関係者も認めるくらいお似合いだったようです。玉森裕太さんが上白石萌音さんの頭を撫でるシーンがあり、演技が自然体すぎて話題でした。雑誌ポテトでは仲良しすぎて恋人にしか見えないと大変評判になりました。上白石萌音さんは前年に放送されたドラマで俳優の佐藤健さんとも噂になっていることから、共演者キラーとしても視聴者やファンからも一目置かれる女優さんとなりました。玉森裕太さんと上白石萌音さんは相性が良いと言われています。2021年にぴったんこカンカンに出演した際に2人の相性が良すぎてお似合いだと話題になっています。この時は番宣で共演していましたが、お互いの好きなものについて野菜好きという共通点や2人が交際しているのではないかと共演した藤井隆さんに突っ込まれる事態となっていました。玉もねの2人の呼び方があだ名で呼び合っていることも分かっています。2人がお互いのことを分かり合っているということが呼び方で分かります。実際に玉森裕太さんと上白石萌音さんが何と呼び合っているのでしょうか。玉森裕太さんは上白石萌音さんのことを神さんと呼び、上白石萌音さんは玉森裕太さんのことをタマさんと呼んでいるそうです。2022年に上白石萌音さんの舞台千と千尋の神隠しに玉森裕太さんが感激していたという情報ありました。 X で玉森裕太さんを目撃したという情報が出回っていました。スタンディングオベーションをしていたという情報まであります。元共演者の舞台だったので見に行ったのではないかという見方が多いようですが、一体真相はどうなのでしょうか。玉もねのコンビは占いでの相性も良かったようです。これもぴったんこカンカンで共演した際にゲッターズの占い酒場というコーナーで玉森裕太さんと上白石萌音さんとの相性がいいと思わせる占い結果が出ていました。さらに占い師である黒木豊美さんも玉もねの相性診断をしています。そしてドラマでの共演で2人の身長差が話題になっていました。玉森裕太さんは177cm、上白石萌音さんは 152cm ということで、2人の身長差は 25cm もあります。ドラマ内で玉森裕太さんが上白石萌音さんの頭を撫でるシーンはキュンとする身長差と話題になっていました。年齢差は8歳です。しかし許容範囲内ということでお似合いでしょう。上白石萌音さんの好みの男性のタイプが玉森裕太さんのような方だと言います。その内実は仕事も含めて経験が豊かな男性で年上が好みであること、高身長できれいめな男性で基本スペックが優しい人であること、ドライヤーで髪を乾かしてくれるような優しさを持ち合わせていること、決断力があり頼りがいがある男性であること、いかがでしょうか。玉森裕太さんの条件に十分当てはまっています。一方玉森裕太さんの好みのタイプが上白石萌音さんのような方だと言います。笑顔が素敵な女性できれいめな白いイメージの女性であること、年齢は関係なしでフィーリングで合う人であるということ、黒髪女性がタイプであること、おしとやかな女性や大人な対応ができる女性であること、結論としては玉森裕太さんと上白石萌音さんがすぐに結婚するような雰囲気はなく、2
人の交際や熱愛に関しても信憑性が低いとも言われています。世間の見方としてはお似合いな2人ですが、共演者ということで結婚や熱愛ということはないのではないでしょうか。実際に交際していたら少しショックだけど、でもお似合いよねという意見が散見されます。そんな玉森裕太さんにはキスマイフット2の脱退やジャニーズ事務所退所についての噂があります。なぜそのような噂が立ったのでしょうか。理由を見ていきましょう。一つ目は個人のインスタグラムを開設したことです。玉森裕太さんは2023年1月10日に突如公式インスタグラムを開設し話題となりました。なぜキスマイフット2としてではなく玉森裕太さん個人で開設したのかということについて様々な憶測が飛び交いましたが、その理由の一つがグループの脱退とジャニーズ事務所の退所でした。突然のインスタグラム開設にトレンド入りし、ファンには嬉しい一方で少し気になる点もあったようです。キスマイとしてインスタやらずにタマちゃんだけ開設するってなんか深読みしちゃう、脱退してもそこから情報が出るよ的な意味深な感じで少し気になります。ただその後の経過をたどっていくと、結果的にグループの脱退とジャニーズ事務所の退所を決めたのは別のメンバーでした。2つ目は滝沢秀明さんとの関係性です。2023年1月、とあるニュースで次のような話がありました。2022年10月にジャニーズ事務所副社長でジャニーズアイランド社長だった滝沢秀明さんが退任した際、退所者が出るグループとして真っ先にキスマイフット2が上がりました。キスマイにはジュニア時代からタッキーを慕うメンバーもいて、タッキーが事務所幹部になるといい仕事を回してもらっていた。タッキーが辞めるあたりからそのメンバーはやってられないと投げやりになっている、だからそう遠くないうちに退所すると見られていると報じられていました。しかし結果的には一体誰のことを言っていたのでしょうか。さて2022年12月ガーシーさんからこんな発表がありました。毎日のようにジャニーズ事務所に足を運んで幹部連中と打ち合わせしているグループがいるんです。そのスパイが言うには、毎日幹部と話すグループには必ず何かが起きるとされています。しかもそれは良いことじゃない、マイナスなことが起きるでしょうとしていました。結局のところその時はグループ名が明かされることはありませんでしたが、その当時からこのようなニュースが続くとファンの方も安心はできないでしょう。そんな不安がいっぱいな報道等がある中ですが、玉森裕太さんの脱退退所について真相を調査してみたいと思います。まず先ほども触れましたが、玉森裕太さんのインスタグラムの開設理由についてさらに調べてみました。ファンから開設に対する大喜びの声はたくさんありましたが、なぜこのタイミングでインスタ開設をしたのということがグループ内で話題になっていたようです。うがった見方をすると、キスマイフット2のラジオ番組キスマイレイディオでは今まで数名のメンバーでラジオに登場していましたが、同時期頃からソロでラジオ番組を行うと発表がありました。インスタグラム開設も同じ時期のタイミングで開設しているので、ますます疑わしくなります。今後の活動としてグループでの活動はもちろん行いますが、さらにそれぞれの個人の活動に力を入れていくということなのでしょうか。それとも別の意味があるのでしょうか。また玉森裕太さんがインスタ開設を行った時期の理由については、特別にこの日という理由はなかったと思われます。もしも特別な理由があるのならば、インスタグラムに書き込んだり公表したりしているような気がします。玉森裕太さんならゆるい感じで特に考えずになどと言いそうな気もします。以前次のようなことも噂になりました。キリッとした端正な顔立ちを見せることもあれば、笑うと対照的な愛嬌のある笑顔も見せてくれる女優の滝本美織さん、玉森裕太さんと結婚との噂がありました。真相はどうなのでしょうか。二人の間には繰り返し熱愛の噂がありました。そしてさらには事務所に結婚報告し、ツイッターでも結婚報告などと、ただならぬ二人の関連キーワードがネット上で飛び交っていたようです。どういうことなのか調べてみましたが、結論から言うとそのような事実情報は全く見当たりませんでした。噂は噂みたいな話題が多いのは確かですが、
非常に具体的なキーワードだったのはなぜなのでしょう。共演の話題作りなど作られたエピソードでもなさそうです。さらに結婚にとどまらず子供もいるという噂までありました。これは滝本美織さんとキスマイフット2の玉森裕太さんに熱愛報道にインパクトがあり、滝本美織さんの他の熱愛報道に比べて非常に現実味があったためとも言われています。煽り記事というか面白半分で結婚みたいなことを発信した人物がいて、それが噂になって広まった可能性が高そうです。いかがだったでしょうか。今回は玉森裕太さんについて深掘りしてきました。いくつか気になる脱退や退所という不穏な噂がありましたが、今は玉森裕太さんを信じて応援していくしかありません。玉森裕太さんは2023年で33歳を迎えます。結婚適齢期であり、キスマイフット2も中堅以上の存在になりました。40代が見えてくる年頃にも入っていきます。自身の人生計画を考えた場合、芸能活動の頃合いも見ながら間もなく決断の時を向けることでしょう。玉森裕太さんの今後の動向に注目していきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録・高評価をお願いします。